皆さんこんにちは、黒猫のミヤです。白猫のマオだよ。野良猫勉強会へようこそ。今回の動画は中学受験の社会の一問一答になります。日本の政治に関する問題をクイズ形式で読み上げます。画面を見ながら一緒に考えてもいいし、ラジオ感覚で聞き流して覚えることもできるよ。それでは早速始めましょう。第1問、日本国憲法が公布された年月日はいつですか？答えは1946年の11月3日です。第2問、日本国憲法が施行された年月日はいつですか？答えは1947年の5月3日です。第3問、日本国憲法の三大原則は何ですか？答えは国民主権、基本的人権の尊重、平和主義です。第4問、国民の三大義務は何ですか？答えは勤労、納税、教育です。第5問、日本国憲法での天皇の地位は何ですか？答えは象徴です。第6問、天皇の仕事を何と言いますか？答えは国事行為です。第7問、天皇の仕事を行うには内閣の何が必要ですか？答えは助言と承認です。第8問、基本的人権に規定されている社会全体の利益のことを何と言いますか？答えは公共の福祉です。第9問、労働について男女間の差別をなくすために作られた法律を何と言いますか？答えは男女雇用機会均等法です。第10問、男女が互いに尊重し合い、性別に関わりなく能力を十分に発揮できる社会づくりを目指すための法律を何と言いますか？答えは男女共同参画社会基本法です。第11問、社会権のうち健康で文化的な最低限度の生活を営む権利を何と言いますか？答えは生存権です。第12問、日照権など人間らしい生活環境を求める権利を何と言いますか？答えは環境権です。第13問、政府や地方公共団体に情報の公開を求める権利を何と言いますか？答えは知る権利です。第14問、個人の情報をみだりに公開されない権利を何と言いますか？答えはプライバシーの権利です。第15問、平和主義に関する事柄は日本国憲法の前文と第何条に定められていますか？答えは第9条です。第16問、1950年に朝鮮戦争をきっかけに作られた組織を何と言いますか？答えは警察予備隊です。第17問、核兵器について定められている持たず、作らず、持ち込ませずという原則を何と言いますか？答えは非拡散原則です。第18問、非拡散原則を発表した内閣総理大臣は誰ですか？
答えは佐藤栄作です。第19問。1992年に自衛隊の海外派遣を認めた法律を何と言いますか。答えは国連平和維持活動協力法または PKO 協力法です。第20問。日本国憲法改正の発議を行うには各議員の総議員のどれだけの賛成が必要ですか。答えは3分の2以上です。第21問。憲法改正の際に国会が改正の発議をした後に国民の意見を聞くことを何と言いますか。答えは国民投票です。第22問。日本の選挙の4原則は何ですか。答えは普通選挙、平等選挙、秘密選挙、直接選挙です。第23問。選挙の方法について定めた法律を何と言いますか。答えは公職選挙法です。第24問。衆議院議員選挙の選挙制度を何と言いますか。答えは小選挙区比例代表並立制です。第25問。日本国憲法では国会は国権の何であると定められていますか。答えは最高機関です。第26問。衆議院の議員定数は何ですか。答えは465人です。第27問。衆議院の任期は何年ですか。答えは4年です。第28問。衆議院の被選挙権は何歳以上ですか。答えは25歳以上です。第29問。国会の中で毎年1月に必ず開かれる国会を何と言いますか。答えは通常国会または常会です。第30問。国会の中で衆議院議員総選挙の日から30日以内に開かれ内閣総理大臣の指名が行われる国会を何と言いますか。答えは特別国会または特別会です。第31問。予算などを決める際に専門家などの意見を聞くために開かれる会を何と言いますか。答えは公聴会です。第32問。衆議院と参議院とで異なる議決をした際に意見を調整するために開かれる会を何と言いますか。答えは両院協議会です。第33問。衆議院は参議院よりも強い権限を与えられているがこれを何と言いますか。答えは衆議院の優越です。今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。今後も動画を投稿していきますのでチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。